ガーラを救えないと恨みますぞ、ジオバー様。あれはカングラ。置いてきぼりとは水くせえじゃん。国境警備だったな。手伝うぜ。体の具合はいいのか。状況が状況だからな。病み上がりなんざ言い訳にならねえよ。それにナルトだって頑張ってくれてるんだ。俺たちだってやることやんねえとな。そっか、そうだったな。あいつならガーラを救ってくれる。アンクロ、私についてこい。国境までひとっ走りするぞ。ようやくいつもの手まりに戻ったじゃん。よし、行くぜ。一尾を捕獲しましたか。先を越されましたね、イタチさん。アマは競争じゃないのだからな。
そりゃそうですがね。ですが、これでしばらくキュービーはお預けですよ。あ、まもなく一尾の封印で手が離せなくなる。いや、その前に時間稼ぎが必要だ。デーダラとサソリの追っ手ですね。となるとリーダーのあれを使うのでしょうね。多分な。しかしあれには生贄が必要だったとか。サソリが工面するそうだ。お前が気にすることはないが。国境警備もしてみるものだな。大きな魚が網にかかった。その言葉、私に対する当てつけですか。ごちゃごちゃうるせえじゃん。聞きてえのはガーラの居場所だけだぜ。答える気がないのならそれもいい。貴様らを倒して交換するまで。こいつらをリーダーの術の生贄にするおつもりですか。いや、この二人の使い道は別にある。今は隠し玉とだけ言っておこう。イタチさんにお考えがあるのならとやかく言うつもりはありませんけどね。いい手土産もできたことだ。そろそろここを離れるぞ。この先はいよいよ川の国だ。ナルト、サクラ、警戒を怠るなよ。ガーラ、もうすぐ追いつくからな。待ってろよ。